成ジュニアアンサンブルスーパーグルーパーズの皆さんによるジャズバンド演奏です。どうぞ。中学生高校生ビッグバンド海星ジュニアアンサンブルスーパーブルーバーズです。本日は地元海星町にかっこいいジャズで元気をお届けできるよう第一度張り切って練習してまいりますので、最後まで一緒に楽しんでいきましょう。 MC は私バンドリーダー高校2年曽根原くるみが務めさせていただきます。よろしくお願いします。1曲目は全米で1位を獲得したこともある坂本九の代表曲「上を向いて歩こう」を赤塚金一さんのアレンジでお届けしました。ソロを演奏したのはアルトサックス中学2年井上小春。
ラムです。すべて俺のおかげさとかっこよく歌い上げるマウイを想像しながらお楽しみください。それではどうぞ。ありがとうございました。ソロを演奏したのはアルトサックス中学1年中根春樹。ここで少し宣伝をさせてください。来年2026年3月20日に私たち海星ジュニアアンサンブルは第15回スプリングジャズコンサートを行います。場所はお隣の南足柄市文化会館大ホールです。スペシャルゲストには作編曲家の澤田佳穂さん、サックス奏者の鈴木マーチさんをお迎えしますので、ぜひ足をお運びください。さて、早いもので次が最後の曲となってしまいました。最後にお届けしますのはシングシングシングです。最後の曲なので先にソリストを紹介します。トロンボーン中学2年松原志保、トランペット高校2年中見ゆき、トランペット高校2年上野ゆきな、テナーサックスは私高校2年そのあるくるみでお送りします。そしてみんな大好きあのスペシャルゲストが再び登場してくれるなんて噂も耳にしましたので、最後までご注目ください。短い間でしたが本日はありがとうございました。最後まで海星文化祭をお楽しみください。海星ジュニアアンサンブルスーパーブルーバーズでした。